沙汰しております。どうもよろしくお願いします。本当にご無沙汰してます。お願いします。元気でしたか？元気です、元気です。でまたしばらくするでお母様はお片付けされて、エネルギー補給用のゼリーが1個あったとするじゃないですか。重くなるかもしれないを1回感じて、なんかその10代の頃から続けてたその食事の量だとちょっと違うのかもしれない。あれいくつだったあったのは 17？そっち前の前ぐらいですかね。17ぐらいですかね。だよね。羽根さんその頃はそうですか、あまり食事にはそんなに興味がないような話もあったんですけど、その頃ってフィギュアスケーターとしての食事ってどう捉えてたんですか？どちらかというと僕らは制限をするタイプの競技で、どれだけその重くなるのが怖いかということをなんか身に染みて毎日のように体感しながら練習をしてるんですね。という意味でもなんかその食事に対してその栄養というよりはどちらかというとそのダイエットみたいなイメージの方が強くありましたね、最初は。はい、でもその中で栗原さんとお会いして何か変わっていったところ。まあでもそもそもその栄養に対する知識だったりとか、どういうものを取るべきなのか、どんなタイミングで何を食べるべきなのかみたいなことってやっぱりそれはもう全然わからないことだらけだったので、やっぱ知識としてたくさん教えていただきましたし、でそこからその自分でもその食事とかも注意するようにはなりましたね。そうだね。17歳の羽生さんってなんか好きな食べ物ってあったんですか？まあでも餃子は好きでしたかね。でも今現在はショーとかでも本当にお世話になってるんですけど、ね、わざわざ餃子作ってくださったりとか、ね、いろんなメニューを開発していただいてっていうことに今はなってますけど、当時は餃子はなくてね、わざわざ作ってくれましたね。そうね。はい。そうね。コンディショニング餃子とエナジー餃子。当時彼が好きな食べ物って言ったら何って言ったら焼肉とお寿司って言ってたんですよ当時はね。でそれはなんでって聞くとポーションが小さいからっていう。そうです、小さいからステーキだとドンって出てきちゃうもんね。そうですね。それ全部基本的には出されたものは全部食べないと気が済まないというか、完璧主義者なんですけど、だからそうするとドンって出てくるとやっぱ全部食べないと気分が悪いしって思うので、小さなポーションで型がつく、決着がつくものっていうことで多分そういうものを選んだんだと思います。そうですね。あとは鍋とかですね。そうだね。そう。何食べたらいいっていうふうに考えた時にもう鍋にしようって決めたんだよね。17歳18歳まさにそのタイミングで、そう栄養価をどういうふうにバランスよく向上していくかっていう時にやっぱ鍋がいいんじゃないって話になっていったんだよね。栗原さん的にはそういう食事をとることへのなんかいわゆるアスリートとしての抵抗感みたいなものがあるのかな、そういったところを栗原さんどう捉えてもう話をさせていただいた時にもうそれはすごくもう僕食べるの好きじゃないですからもうちゃんと言ってくれたのでね、だからそれはそれですごく分かりやすくて嬉しかったし、でもそれを僕はどちらかっていうとでも食べなきゃダメだよっていうスタンスにはならなかったんですね。どう効率よくね食べやすいようにしていくかっていうのがやっぱりご本人にとっても大切なことだし、やっぱ栄養を摂取するシーンってただ単に栄養をね摂取すりゃいいってもんじゃなくて、そこに付随するいろいろなやっぱり健康にまつわるいろんなものをこう得てもらえる大切なシーンだからこそ、何かこうポジティブな
感情、栄養を摂取する時にポジティブな感情を持ってもらいたいっていうふうに思ったので、あんまり食事の話はもう本当お鍋だねぐらいからスタートして、もっと興味持ってもらうまさにアミノ酸の種類の話とかタイミングの話とかもどっちかというとそっちから入ったよね。そうですね、それが一個ポイントだったような気がしますよね。そうすると栄養っていうものをアミノ酸で捉えた時に、じゃあ自分にとって何が必要なのか、どのタイミングでどれぐらい何を取るべきなのかっていうことに意識がどんどん向いてって、やっぱこの探求心なんで掘ってったっていう感じだと思いますね。なんかもともとそんなに胃とかも強くなく、なんか食べれる時と食べれない時もあるし、あとはまさしくカナダに行った直後だったので、そもそもなんか現地の食材が合う合わないとか、料理が合う合わないみたいなものもあって、でなんかそういう中でこういうものだったら食べやすいよとか、こういう流れだったら食べやすいよっていうのはやっぱたくさん教えてもらったような気がしますね。でなんかその中でその食べやすさからまず入っていって、でその中でじゃあこういう栄養を取っていこうか、こういうタイミングで取ればいいか、でもし食べられなかったらじゃあこういうところで補食を入れようか、どんな補食を入れようかっていうのはだんだんと知識としても入っていったし、実践もしていったしっていうような形です。はい。自分がすごく印象的だったのは、一番最初にお話をした時に、食べるの苦手ですっていうところから入ったんですけど、その時に伺ったのは、最初いただきます、お腹空いたっていただきますって食べ始めて、でも場合によってもうすぐお腹いっぱいだっつってもうどっか行っちゃって休憩しちゃうみたいな。でまたしばらくするでお母様はお片付けされて、だけどまたしばらく経ったらお腹空いたってくるみたいな。それがすごく印象的だったんですよね。で僕が感じたのは、実は胃が動くとか胃が反応するタイミングが人より若干遅いとか、ちょっとゆっくりめに反応してくる胃がこう動き始めるのが、だから慌てなくていいんじゃないってすごく思ったんです、その時のお話で。食べる能力は別にないわけじゃないっていうふうにその時も言ったんですね。だから何も問題ないやって、だからある程度ゆっくり楽しく食べるシーンをどういうふうにご本人に提供するかっていうところに僕はフォーカスできたっていうのもありますよね。